日本神奈川県横浜市中区正五町正五町は、神奈川県横浜市中区の町名。現行行政地名は、正五町1丁目から正五町4丁目で、住居表示未実施。郵便番号は231-0016。面積は0.024平方キロメートル。横浜の管内地区に、南東北西に細長い町域を持ち、南東が1丁目となる。 南東は港台2を挟んで横浜公園に接し、北東は小上江町1から4丁目、南西は港町1から4丁目に挟まれる。小上江町、港町5丁目の間で、まさご町の町域はなくなる。各丁目の境には1.2丁目境に、楠木広場、2.3丁目境に、館内桜通り、3.4丁目境に、館内台通が横切る。 一丁目には、港町、小上江町にまたがり、横浜市庁舎がある。二丁目には、館内中央ビルと館内駅前第一ビルの大型オフィスビルがあり、市役所の一部の部署が、両ビルに入居している。三丁目には、港町にまたがり、ショッピングセンター、セルテが建つ。四丁目は、館内駅北口に近く、飲食店やカラオケ店が立ち並ぶ。 町の大半がビジネス街であり、人口はごくわずかである。1850年から1856年にかけて、大田屋新都として開拓された土地で、1867年に伊藤誠十郎により埋め立てられ、町並みが形成された。1873年3月に、愛尾町で出火した火災により、町の大半が消失。同年5月に、地区改正が行われ、 新浜町、若松町、緑町、高砂町、小松町、小舟町、駒形町を廃止し、愛生い町、小野江町、住吉町、常磐町、政子町、港町を南東北西に伸びる街路沿いに設置した。1889年4月1日、市政施行に伴い横浜市の一部となる。1927年10月1日には、 学生志向に伴い横浜市中区の一部となる、町名は、用局の一節から取った仮名である。ありがとうございます。